マグロ、ハマチ、イクラ、ヘイ、ハマチ、最初はエコマのオリジナルサング、寿司好き好きすぎ。黙っちゃうからさ、ちょっと小さい声で挨拶しよう。じゃあみんな大きい声で挨拶してね。皆さん、こんにちは、せい。こんにちは。まあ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 、ここからぶち上がっていくということで、ありがとうございます、改めて自己紹介させていただきます。長崎県出身、愛知県育ち、大阪府に半分住んでいる、お寿司とアニメとコスプレが大好きな、自称フリーダムアーティストの縁側あさりです。よろしくお願いします。はい、ということで、本日はですね、パプッと集合小牧田ワッシュボリューム57ということでお招きいただきありがとうございます。かわいいね、ショコラちゃんね。ショコラちゃん、私の後に出るからさ、今日めっちゃ緊張してるんだよね。実はめちゃくちゃ緊張してるんですよ。だって主催だよ、主催の人の前だよ。そんなね、出ちゃいますよ、いろいろと。タイプが違うって何が出るの？しかも今回は年齢で。なんて何が出るの？何が出るの？何が出ちゃうのかな？はい、ということで、縁側朝日初めて見たよっていう人ね。はーい。は
それはね、ね、愛嬌さんね、特にね、ありがとうございます。可愛かったです。可愛いよ。あ、好き。ハッピーちゃん。そう、たくん。ハッピーちゃんということで、そんなね、愛嬌さんの寿司が好きだと思うんですけども、朝日もお寿司大好きで、毎月金曜日、第3金曜日に金山ライブガーデンさんの方で寿司桶シャングリラガーデンっていうね、変なイベントやっております。変なイベントに素敵なお寿司のようなアーティストさんが出てくれるイベントになっております。来月のね、イベントももう決まっております。3月の15かな、15にやりますのでね、ぜひ気になった方遊びに来ていただけたらなと思います。来てほしいんだよね、来てくださいね。はい、ということで、せっかく今日はお招きいただいたので全力で楽しんでいきたいんですけれども、なんかさ、雨降ったの今日。雨降った？雨降った？朝ちょっと降った？まあこれから晴れるでしょうということで、次の曲、今回はカバー曲を持ってきました。聴いてください。